的な一枚。まずはこちら。振り返ったペンギンが見たものは、不機嫌なペンギン。もう君とは口聞かない。みたいなシチュエーションに見える。もしくは、やめろ。それ以上言わないでくれ。かもしれない。それ実際なんて言ってるんだろう？みんなはどう思う？おーっと、試合中、激しいぶつかり合いが行われているぞ。激しいぶつかり合いかと思ったら激しいキスだった？急なラブロマンティックを目撃してびっくりしちゃった。この後、二人は恋に落ちた。のか？続いては整列中の軍人たちの中に、あくびをしてる人発見。しかもあくびの一番口開いてるところを撮ってるの面白すぎる。こんな写真上官に見られたらどんな仕打ちに遭うかわからないよね。統一感が出てるから一人だけ違うの分かりやすすぎる。この後、どうなったかが見えすぎてる写真。それが、こちら。マジで怪我する5秒前で草。この後、絶対頭ぶつけて泣いてるのが想像つくよね。滑ったのが分かりやすいこの躍動感が、すごい癖になる一枚だ。